日野川は、神奈川県横浜市を流れ大岡川へと合流し、横浜港に注ぐ巡洋二級河川。横浜市港南区日野町現代一公園の南西部付近から公共下水道として、日野南山水調整地に流れ、鎌倉街道清水橋交差点の南側付近まで暗渠を流れる。その後、港南区日野五丁目で巡洋河川日野川は、 二級河川日野川となり、上大岡駅の南西部で、笹下川と合流しようか川となる。また、清水橋交差点付近や日野インターチェンジ付近などで合流する日野川支流が流れる。日野川は川幅が狭く、蛇行を繰り返していたことから、古くから大雨時には洪水に見舞われていた。さらに高度経済成長期の急激な宅地開発により、 大洪水が発生するようになった。また、横浜の名産品であるスカーフ等の繊維製品の脱線工場が流域に多く見られ、洗浄用として河川水を利用していたが、上流域の開発に伴う水質悪化により河川水を利用することができなくなった。その後、下水道の普及等により水質が改善し、近年ではカルガモや石霊、 土壌などが見られるようになっている。また、大岡川分水路が整備されたことにより、下流域の水害は著しく減少している。ありがとうございます。